ハリウッドゴジラに続いて、猿の惑星、キングダム見てたんですけど、元も子もない、ネタバレ一切しませんけど、元も子もない僕の感想から言うと、あんま面白くなかったんだよね。で、あんま面白くなかったんだけど、なんかその面白くなさが、つかみどころがあんまなくて、なんか帰り道、こう、池袋からテクテク3キロぐらい歩きながら、何がつまんなかったのかをよく考えないとっていうつまらなさ。一番こう、難しいところの。一つは、ま、猿の惑星の新シリーズって、こう創世期っていうのが2010年ぐらいかな ?2011 年ぐらいかなにあって、その後、ライジングとか、グレートウォーとか、まあ、こう、新三部作みたいのあって、で、さらにそれの続きみたいな感じで今回キングダムなのね。で、この、創世期、ジェネシスっていうのかな?創世期って書いて、その、ジェネシスの時から感じてたんだけど、俺ら子供の頃の猿の惑星は、子供の頃そんなこと一切思わなかったけど、いわゆるこう、ぬいぐるみ、かぶりもんだから、かぶりもんの猿が一生懸命やってて、で、それが小学生だから、うわ、怖え、猿がもう、人間より上なんだみたいな。で、しばらくそれもシリーズを続けるごとに、ちょっとね、クオリティ劣化してったんだよね。わかんないけど、ちょうどその頃が、オイルショックの頃で、しかも映画離れの頃だったから、猿の惑星は人気はあったんだけれども、続編出るたびに、ちょっとその、例えば全身ケムクジャラみたいのやめて、服は軍服着てるけど、顔は猿みたいなやつを多用したりとかして、なんかこう、子供心にもちょっと茶畜になってきて、で、さらに、再放送とかテレビでやってんのとかずっと見ていくうちに、こっちもチンゲが入ってきちゃったから、ちょっと斜めに見るようになるじゃん。ケチつけるのが楽しい時期みたいなのが来ちゃって、なんかこうテンションすげえ下がってくっていう感じになって、で、改めて時を超えて、だから何十年ぶりに、あれ始まったんだろう、その、新しいシリーズの方の、その前にティム・バートンかなんか一回やってんだけど、ちょっとこう、暗いのやってんだけど、まあそれはちょっと今でも一応猿の惑星ファンの中でもあれはちょっと別物ね、みたいになってんだけどね。外伝ね、みたいな。で、その、新スタートの2010年代のジェネシスを見た時にも感じたんだけど、もう猿が完全に猿だから。で、もう猿猿しちゃって、サルサルシーじゃん、すげえ。サルサルシーか、サルサソースが、もう、さらに味の深みを出してるから、あまりに猿が猿なことに多分、俺、それが受け止められてないんだと思うんだよね。で、しかも、これはネタバレじゃなくて、ドア玉の設定で言うと、今回のキングダムは、もう人間はほぼほぼ滅びましたと。ほぼほぼ滅びて、でいて、こう、猿の世の中になりました、つって。でいて、少し生き残ってた人間も、生き残ってる人間も、ちょっと逆に先祖返りしちゃって、言葉とかももう喋れなくなっちゃって、人間の方がうがうがになってんの。で、もう、だからもう、やたらこう、猿がいっぱい、猿の中でも田舎で暮らしてる猿みたいないるわけ。で、その田舎で暮らしてる猿の、ややこしいんだよ。もう喋るし、喋るんだけど、なんつったらいいのかな。割と原始の、人間の、原始の人間ぐらいの位置の、猿がいて、で、こいつらの、なんかこう、友情で結ばれた三人つっていいか、三匹って言っていいかわかんないけど、が、もう言葉も喋るんだよ。言葉喋る猿が、成人の儀式みたいのが、その猿たちの中にあって、で、断崖絶壁を自力で登って、その成人式の日までに、高いとこにある凶暴な鷹の卵を取ってくるっていう儀式を、やってるところから始まる。で、いて、まあ、そこの三人が友情で助け合ったりとかしながら、なんとかその、鷹の卵を取りに行くっていう、
話が長いのね。全然感情移入できなかった。途中、だって猿だもん。ね、だからそこ、なんかその3人、今思い出したんだけどさ。その、猿の惑星、ジェネシス、創世記、その新しいシーズン一番最初のやつやったとき、もう俺このラジオやってるから、その時もその話したら思い出したんだけど、その時に僕がメインの話題にしたのは、テレビのその CM、猿の惑星始まりますよっていう CM が、CM のキャンペーンが、沢誉さんだったのね。で、俺の中では少し引っかかるの。なんか引っかかるっていうか、なんかその、そういう意味でなんか全然出してませんしっていう空気をテレビは出してくるんだけど、ちょっとさ、考え、しかもその、ジェネシスっていう話は、後に猿が、人間と逆転するにあたって、リーダーになる。リーダーシップを持った猿の、それがなぜ誕生したかっていう話なの。でいて、そいつが猿軍団を束ねて、一人もその完璧なキャプテンシーを発揮している猿が、その猿の、仲間を集めて人間から離れていこうとするっていう話だ。一丸となって人間と戦ってって話なのね。そこに沢誉さんを起用する悪意は絶対あるじゃんっていう。でいて、俺の中で、その、悪意って言ったもん負けの施し方をされてるわけ。それが、何がですかみたいな。何を言ってるんですかあなたはっていうずるいバリアを、触ったやつが、うわぁ、一人さん、そんなこと思ってんだ。そんな、こっちは、猿の惑星、略して沢で呼んでるだけなのに。ねえ、それぐらいの感じで、やってくんの。でいて、それもすごい覚えて、それで俺多分、軽い炎上したと思う。で、当時は今ほど SNS はないけど、やっぱりちょっと、なんだと、そんなことを思ってんのはお前だけだからっていう、ね。で、それと同時にこの番組向けには、伊集院さんよく言ってくれたっていう、だみんな悪いんだよ。ねえ、俺が悪いんだ。俺はそう言うと思って言っただけだから。この番組のリスナーはそういう風な見方をしてる。僕は本当は違いますけどっていう感じで言ってますから。ね、言ってますから。ね、このリーダーを信じたらダメ。ついてこない方がいい。で、今でも覚えてるのがパンフレットとかに、その、沢さんの、コメントが書いてあるわけ。チラシとかパンフレットに書いてあるわけ。劇場に置いてあるやつに。それが、沢さんが、猿と人間の戦いはすごく迫力があって、とか、あとはその、キャプテンシー、キャプテンと一緒に一生懸命走る、猿に感動したって書いてあるのね。お前猿目線じゃねえかよって俺の中で。ね、人間と猿の戦いつってねえんだから。ね、猿と人間の戦いにって言ってんだから。で、言ってね。その、ジェネシスからの、ジェネシスですら、その、猿は少なめなわけ。人間社会の中で、よくできてる話で、その、アルツハイマーの治療薬を、作っている会社があって、で、そこが動物実験にチンパンジーを使って、うんぬんかんぬんで投与したら、その、ものすごく頭良くなっちゃって、で、その中でも、その、一人の、一匹の、一頭の猿が、みんなを率いて、みたいな話なわけ。でいて、だけど、だからそう実験動物として虐げられてる猿と、で、その猿が実験動物がいっぱいいるから一緒に逃げようぜって言って、あと動物園にいた猿ぐらいの量しか猿出てこないんだけど、回を増すごとに猿増えてくるじゃん、当然。で、今回圧倒的に猿なわけ。で、それが長いと、なんかわかんなくなっちゃう、なんか、なんつうの、あとそれからあと、これは後付け、長く歩いてたから、後付けっちゃ後付けの考え方なんだけど、後から要するに自分の違和感を正当化するために理屈でつけたやつだから、まだボロボロの説なんだけど、なんかね、子供の頃の言っても着ぐるみの猿の方が、で、これ猿の惑星って変わってて、変わってると、猿の惑星は最初にやった時に、まあ大ヒットするわけですよ。で、話自体は、ロケットで宇宙に行きましたと。
で、宇宙に行ってロケットがトラブルあって不時着しましたと。そしたら地球によく似た星で、で、その地球によく似た星は猿が支配してる猿の惑星でしたっていう。で、そこでなんとか生き延びようとする主人公たちが、最後に逃げて逃げて逃げて追い詰められた浜辺で見たものが、このネタバレはもういいやつで何度も言うけど、ね。DVD のジャケットにそこにあったものが書いてありますから。絶対そ、でもそれを最初見たとか、嘘でしょ!モリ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 !ボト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 っていう。で、親父の癖ななんかっていう、その感じぐらいびっくりしたんだけど、まあ見たら、パッて振り向いたところに、その、宇宙だと思って、宇宙の果ての星だと思ってたのに、パッと振り向いたらそこに、帝釈天が立ってるわけ。ほいでいて、夢かってなって。あれ表通ったのトラちゃんじゃないっていう、それが最初の、スタート、最初のスタートで、で、その後続編がいっぱい出てくる、その、これも俺ドキュメンタリーで見たんだけどね、アメリカ制作の、その、後に作った、ティム・バートンが、その、猿の惑星をリメイクするあたりで作った特番、アメリカの特番で、なんかその映画とビジネスみたいな話で、猿の惑星めちゃめちゃ受けると。で、そこからちょっとグッズ展開が割と受けた初期の作品らしいの。その、コップを作ったり、お皿を作ったり、おもちゃを作ったりが受けた割と初期の作品で、映画会社はすぐに続編作れっていうわけ。でいて、続編を作るなんて考えてない。あの大落ちで終わってるからっていうんで、続編を、じゃあまた浅岡瑠璃子と恋する話にするみたいになるんだけど、いや、それは変えた方がいいの。浅岡瑠璃子のスケジュールもあるからって、まあ、こっからマドンナっていうシステムが出来上がっていくんだけども、その、ごめん、ちょっと自分で分けてね。うんち入ってるから。ねえ、やるんだけど、続編を作る、無理やり作るんだけど、この時に、そのドキュメンタリーによると、映画会社がどんどん社用になってくっていう、1970年ぐらいと、それから、オイルショックが徐々に始まっていくっていうところが、重なっちゃったせいで、続編は作れと。だけれども、ちょっと予算は少なくなるよ、みたいなことがあり、より、ぬいぐるみがチープになってくる。で、ぬいぐるみチープになってって、で、さらにまた、その、ただ今度映画監督の方は、この勢いだと、めちゃめちゃまた作れって言われるぞってなって、で、3って言われたらもうアイデアねえぜってなって、最後、まあ、猿の惑星を、地球を爆破しようっつって、2で爆破するわ。これでもうどうすることもできねえだろうっつって、これ爆破すんの。ね。そしたらなんかプロデューサーが来て、行っちゃおうか3っつって。いや、無理して爆発したから。いや、ね。爆発直前に、逃げるっていうことができると。誰が?猿が。さ、今度猿目線のやつ言うから、猿が逃げることできるから。爆発してますから。猿にはそこまでの文明はないですから。っていう宇宙船みたいな。俺、見たんだよ。面白かったから、ワンを見たら、ワンで乗ってきた宇宙船は、俺直せると思うっていう。で、そいつ、それが言い出して、直して今度猿が、直前に逃げてんだけど、地球の爆発で、なんかこう、うまく操縦できなかったのと、なんか、時空の歪みみたいなできたせいで、こいつが現代に戻っちゃうっていうストーリーになることで、猿をすごい少なく抑えられる。猿が金かかんだから。みんな。ね。で、さらにはいろんな話を入れていくうちに、受けるから、いろんな人たちが、この、利口になっていく猿に対して、今度はね、そのね、猿の世の中が来るってことをうっかりその現代に戻った猿が喋っちゃうことで、それを恐怖した人間がその猿を殺そうとするみたいな話になっていくに従って、ちょぼちょぼ言われてた周りの人が、これは黒人と白人の問題なんだっていう。人種差別っていうことについて、とても色濃く書かれてる。で、それまで監督たちは、もしくは脚本家は人種差別の話あんまりしてないの。あんまりそれは意図的に表に出さなくしてたのか、してなかったのかは俺の見たドキュメンタリーでは言われてないんだけど、じゃあ次の作品はそれを色濃く出そうぜって言って、
その、人種と人種の白人と黒人の戦い色を、その、猿対人間や、チンパンジー対ゴリラの中に入れていこうって話になって。で、ここで話もちょっと戻ってくるんだけど、もしかしたら、その、どんどん予算は小さくなっていき、どんどん人種問題が色濃くなっていきっていうところで、まあその見た当時の俺は、絵も言われぬ迫力みたいなもん。だってほぼ猿じゃないんだもん。その猿を被っちゃってる人間が演技をしている、かなり表に人種差別問題を出した話になってるのを経験してるから、ここの猿がパーフェクトな猿、今のその CG 技術でパーフェクトになるということで、失われている何かがあるんじゃないか説。で、これがちぐはぐなのは、でも、そのシリーズの最後の方ですら中学生になったかなんないかぐらいだから、そんなに、なんつうの？今やハイビジョンとか 4K を見ちゃうとさ、ハイビジョンも大したことなく見えるけどさ、別に白黒テレビだってすげえと思ってるわけよ、もともとは。で言うと、まあまあそれを感じられてたのかどうか、うわ、怖い、猿だって思ってたのかどうかはちょっと微妙なんだけど、なんかね、とにかく、その、逆に、こう、猿の惑星詳しい人より見てほしいんだけど、俺なんかやっぱ記憶力が薄くなってるから、最近の4部作に関して、このよ、まあこれが4番目、3部作プラス1に関して、細かいところを少し忘れてるので、その細かいところをきちんとしてる人とか、きちんと追っかけてる人とかは、もしかしたらもう、俺よりは面白いのかもしれないんだけど、なんかね、そこがこう、ちょっとグラグラする映画だったな。ただつまんないって捨ておけてないっていうことは、もしかしたらそこまでつまんなくはないのかもしれないんだけど、なんか前半のあの猿、もう猿の話かってなっちゃってる感じと、文明を完全に失った地球人がおっぱい出してないっていう、おっぱいが見たいんじゃないんだけど、なんかその、ね、おっぱいが、は出さないぐらいの文明が残ってる感じとかが、あんまよくわかんないし、もっと言うと乳首のトップ出ちゃうと、アメリカは日本よりさらに厳しいから、おそらくゴールデンウィークにかけられるようなものにならないんじゃないかとか、ちょっと余計なことを途中で考えたり、日本で丸パクリの猿の軍団っていうドラマがあったのを思い出したりとか、そんなでした。月曜ジャンク一運光る深夜のバカ力だ。自分が知らなかっただけかもしれないけどさ、よくこうスターウォーズどこから見る問題みたいなのあるじゃん。スターウォーズ最初に公開されたやつが1で2でってやっていくと、途中でそのスターウォーズの世界の中ではこう時代が戻ったりとかするから、人によってはそれを時系列で、その公開順じゃなくて時系列で見た方がいいってアドバイスの人もいれば、まあ公開順でいい人もいるじゃん。でいて、まあスターウォーズにそういう見方があるのはよく知ってたんだけど、言われてみれば猿の惑星もそうみたいね。そうみたいっていうか、スターウォーズよりもっとややこしいんだけど、どこを現代って言えばいいのかわかんないけど、最初の時にロケットで空に飛んでいくっていう、でしかもその宇宙の果てみたいとこを目指していけるぐらいの科学力があるから、多分今よりも後、今よりもその科学テクノロジーみたいのは今よりも後で、であれは俺が生まれる寸前ぐらいの映画、俺が生まれたと同時ぐらいの映画だから、少なくとも未来の人間が、あそこでする現代は未来、もう説明がすごい下手ね。まあわかんないけど2020年とかそういう2050年とかそういう頃の人がおそらくとんでも何百年っていう先に行ったんだと思うね。で、その後、さっき説明したように、猿たちが現代、まあ、
2は、それを追っかけてきたやつがまたみたいな。行方不明になってるわけだから、追っかけてきたやつがまたドタバタありまして、で、そこでもう人間は、なんか進化を遂げてミュータントみたいになってて、ここと戦うみたいな感じになり、で、3は、さっき言った要領で、戻ってきたやつの話で、で、戻ってきたやつが今度4とか5では、だんだんこう猿を束ねて人間と戦い始めるみたいな話になってくるわけ。で、そうすると、今度、ジェネシスって新しいシリーズは、どうして猿がすごい知恵をつけたかっていう話が、アルツハイマーの薬の実験動物になって、そいつが最初に頭良くなってって始まるから、タイムパラドックスみたいな形で、ちょっと前日譚みたいに戻るじゃん。で、さらに、この後のライジングっていうやつは、そのアルツハイマーの薬が猿の中で増殖して、あの鳥インフルエンザ的な猿インフルエンザみたいのが地球上に蔓延して、すごい勢いで人が死ぬみたいになってるから、時系列をこう頭の中で整理すると、今これがどれぐらいのところで、だから、ずっと、あ、そうか、この猿が、後に年老いてこの猿なんだみたいなこととか、この、リーダーの猿の名前を継いでるこいつはみたいなやつとかが、多分、猿の惑星マニアの人は俺よりずっと面白いんだろうなっていう感じ。もう一回見たいんだけど、やっぱり、その、原始人返りしちゃってる人間がおっぱい出てないと、片パイだけでも出てくんないと、まあだから結論、おっぱいが出てないから面白くなかったじゃん。結論は、ね。よく言うさ、映画が発明されて初めて日本人が見たときに、なんかそのいろんな向こうから機関車が来るっていう走ってくる、SL がこうやって走ってくるって映像を見て、みんな怖くて逃げ出したっていうの。ね。で、要するに上限で、そう、常識として動く映像なんてものを見たことがない中で、パラパラ漫画しか見たことない中で、おちんちんがどんどん大きくなってロケットになって飛んでいくっていう、これ近藤くんが書いたやつなんですけど、超面白かったですけど、おちんちん飛んでっちゃったっつって、ね、だけど、それしか見たことない人が、今見たらさ、当然フィルムは多少劣化してるものの、解像度的にはこんなやつでと思うけど、みんなびっくりして泣き叫びながら出てったと、その映画館からって考えたら、その逆に、今、大画面の 4K テレビ家あって、でいて、中学校の時初めて俺の部屋にビデオ、テレビデオ来たっていう時の、あ、14型だよ14型のそのテレビで、今、逆の順番はいける、進化していくことはできるよ。今戻ることはできないじゃん。そうするとおそらく、今 4K から見て、一番その1968年ぐらいの猿の惑星は多分見れないと思う。見れないっていうか、別の意味出てきちゃうと思うよ、なんか。いや、それこそさっき言ってた、無理やり、その、黒人と白人の話を猿ってことにしてるっていうところが出ちゃうから、おそらく変な感じにはなっちゃうんだろうけどね。とりあえずちょっと、もう一回、新しい方のジェネシスあたりからは、ちょっとほら、沢さんの件も、向こう、俺の中ではもう、今そんなこと言ってるのお前だけだよになってるから、一旦置いとけるんで、ちょっとそっち見直してみようかな。いきなりこのコーナー、このフリートークのとこでいきなりベストバイに来たメールの話
から入りますけど、厳密に言うとベストバイではないんだけど、ちょっと衝撃的なものを教えてもらって、まあ本当に感謝する、うまい食いもんから、面白いゲームから、面白い漫画から、面白いのを教えてもらって、それこそなんだろうね、いろんな新しいもんに手が伸びなくなってる中で、ここだけは信頼できる感じっていうかね、ケツが上がる感じっていうか、どっちか行こうかな。じゃあ最初に、先週の放送の最後に滑り込みでちょっと紹介した漫画、ペンネーム、ヘロー太郎さんからもらいました。漫画の方から。私がおすすめする漫画は、豊田実先生のこれ書いて死ね。伊豆大島の高校漫画部の生徒たちと顧問の元漫画家、筆を折った元漫画家のお話で、小学館月刊にて、2021年12月号から、ただいま連載中ですと、漫画を作る、漫画を描く、そういう漫画の名作はたくさんありますが、とにかくエモい、泣ける、笑えると、こちら漫画アプリサンデーウェブリにてサンプル数話を読んで止まらず、最新5巻を書店で購入しました。現在進行形の名作として強くおすすめさせていただきます、なんだけど、これ先週の段階では1巻読んで、あ、いいねっていう感じで紹介したんだけど、あれ帰ってから残りの4冊買って、次の日もう昼から仕事なんだけど、ずっと読んでるっていう、なんかね、話としてはこれってさ、ここまで聞くと最初僕も、あ、こういう話かと思ったんだけど、要はさ、昔の野球漫画にありがちなさ、野球に興味を持った少年たちが、野球部を作りたくて、そしたら一人それに大反対してる先生が、野球なんてって言っている先生が、どうやら昔すごい有名なプロ野球選手だったっていうことがわかるっていう。だけども何か挫折があって、野球に対してあまりいいものを見せて思っていないんだけど、一人のすごいこう速球、荒削りだけど剛速球を投げる少年に、この子を育ててみたいと思って、野球部の顧問を引き受ける。で、ましてやその離島のってなんとなく聞いたことある話じゃん。それの漫画研究会版なんだっていうのを、この今もらったネタを見て、あ、そういうことかなと思って見て、で、前半戦そういうことなの。でもそういうことなんだけど、これのすごいところは、で、しかもね、これね、この方は絶対伊集院さん読んでないだろうから読んだ方がいいよって教えてくれてるわけで、で、俺はそれを読んで、わ、これは面白いわって思ってるんだけど、実際は漫画の大賞とかもう取ってるらしいの。だから、なんかそんなメジャーな漫画を今更伊集院何興奮して言ってんのっていうのは、まあ、ちょっとだけ置いといてもらって、で、読み始めてこれがすごいなと思うのは、だってさ、これ書いてる人漫画家なんだもん。その、この顧問の先生がプロの漫画家としてすごく苦労したりとか、うまくいかなかったことって、要するにプロ野球選手がさっきのプロ野球漫画を書いてるわけじゃないけど、この漫画は、その、漫画家になりたい夢を持った、人が漫画家になり、今もなお漫画家を続けている過程が分かっている人が書いてるから、なんかそういうところの、なんかその、群像劇だから、この部に入ってくる生徒たちのこともいっぱい書くけど、この先生が若い頃にどういう挫折をしてるかとかも書いてくるんだけど、いや、本当に久しぶりに次の巻が楽しみだな、みたいな感じの漫画になってて、とても面白いの紹介してもらってありがとうございましたっていう感じ。で、さらにもう一枚、今度は新しいやつはゲームです。ゲームなんですけど、ベストバイかと、あ、もう一個これ言っとかないと。ね。サンデーウェブリでサンプル数話読んで止まらずって書いてありますけど、僕は、多分どこ、いつまでキャンペーンかわかんないけど、普通に、アマゾンのKindle バージョンは1巻目無料、か、読み放題、自分が入ってるアマゾンプライムだからかもしんないけど、一巻に関しては無料だったの。まんまとだね。で、そのまま残りを一気にポチる感じっていう。で、
ペンネーム、ボロロボットさん。これも、静かな評判にはなってるようで、知ってる知ってるっていう人はいると思うんですけど、鏡の特殊少年構成施設という、ゲームのような、この人の文面ね、ゲームのような何かについてっていう、ね。で、PR サイトの文章から引用した、ものを貼ります。鏡の特殊少年。振る舞うっていうね。でいて、ワンを全部見終わったところで、あれ何話ぐらいなの ?8 話ぐらいだったっけ ?8 話ぐらいで、で、まちまちだけど、まあ、30分か1時間ぐらいのやつが8話あって、で、さすがに、かなりのボリュームで面白いから、さすがにこう見終わっちゃったと。で、じゃあ2も見たいっていうか、2も見たいってわけ。でいて、2は俺は、5話までは見てて、5話以降がちょうど9日に配信になったから、9日にじゃあみんな集まってまた見ようってなって。で、今度ちょっと和風に、牛すじを煮た。はい。これもね、結構、牛すじも随分私も、煮てきましたけども、最初圧力鍋で大量の生姜と煮るんですけど、この第一煮汁に関しては残念だけど捨てるっていう作業から入り。でいて、第二煮汁からは、まあ、ここのところに、まあ、白だしを水20対1の割合で入れたものを入れて、もう一回煮直し、で、ラストに、マッシュルームを、大量に入れて一緒に煮て、一緒に、煮込むみたいな作業をやってる間が数時間かかるんで、で、その間、ずっと、ずっと大脱出2をこいつら見てるという。で、で、やっとこうできた、その、牛すじの煮込みを、麦飯、これ麦飯にめちゃめちゃ合うんですよ。この汁物が。麦飯の上にかけたやつを二人に振る舞って、でいて、二人がそんなに見もせず、俺がずーっと作ってたっていうことも知らず、台所にこもりっきりで俺が何をしたかも知らず、ずーっと大脱出2を見て、でいて、できたよーなんて持ってったら、俺より1話先に進んでいて、でいて、いやいや、それはダメだろうって言いながら、その、大脱出2を、まあ、全部見終わってっていうことなんですけど、まあ、これが、まあ、水曜日のダウンタウン見て全然面白くないっていう人にはそれ当然合いませんよ。ね。で、当然合いませんけど、なんか、よくありがちなのは、もう、要は、分かってることですけど、やっぱり自分を過信しないとなかなか生きられないもんです、タレントなんて。お前の喋りなんて誰も聞きたかねえよみたいな自覚を持っては喋れないわけですよ。それなりにみんなを喜ばせるものが作れるっていう幻想を抱いてここに立ち続けるわけですよ。でもね、やっぱりね、さっきのゲームもそうなんだけどね、その別にさ、どこのさ、ハードウェアメーカーとさ、契約したわけでもなければさ、誰かが金出してくれたわけでもないのにさ、あれだけど、普通に誰でも今、誰でもホームページ、ウェブサイト作れるのを作れる時代に、工夫とセンスとアイディアでああいうもの作っちゃう人がいたりとか、大脱走2の、その面白さに、なんか今までこう、自分は、自分でバラエティ番組作ったこともありますけども、なんかね、ちょっと嫌になっちゃう、ちょっと嫌になっちゃうぐらい面白かった。ちょっと嫌になっちゃった、俺なんか。ね、で、なんつったらいいのかな。でも、水曜日のダウンタウン好きなのに、これ見ないで、見ない人もいるんだっていうのが、ちょっと、こう、もったいない感じになってきて、で、そしたら今度このうちのその構成サンバガラスの河野くん以外の大谷くんも、
ビンちゃんも、ちょっと見たいっすって言って、うち来る勢いなのね。え、俺またね、俺そこでまたと思って、dmm.tv のお金は俺が払うから、つって。ね、今お前ら見ておけよっていう感じの。いや、もちろん、それは好き嫌いはあるし、だって水曜日のダウンタウンとかだってめちゃめちゃ酷評する人いるじゃんか。俺からしてみたら、今これがあんま面白くないよって言い出しちゃったら、もうそんなに世の中に面白いもの俺は存在しないと思うけどぐらい好きだから、それで言うとね、大脱出、あ、ワンから見た方がいいよ。ね、ワンめちゃめちゃ面白いの。だけどね、ツーグレードアップしていくの。だからそのグレードアップから見るよりは、ワンから見た方が良くて、だからそのワンから見ると、それこそ、うちの下っ端忙しいから、時間かかるって言うんで、2ヶ月分ぐらいなんつってますけど、ほんまね、いやいや、1ヶ月で見ろ。いや、見始めたら1週間で見ちゃうと、あ、YouTube で無料公開を、シーズン1の1とシーズン2の1やってんのね。シーズン1の1を見た方がいい。2の1から見ちゃうと、俺はちょっと損、さっきの、猿の惑星理論と一緒で、戻ることはなかなかできないから、見た方が俺はいいと思う。俺には1円も入ってこない。どころか、俺は金を出してるから、ね、俺の分もあと、なぜか2人の分も。いや、なんかその、大脱出2の、まあ、そこが面白いとこではないんだけど、あ、すごいなと思うのは、あ、なんなのか、契約の都合なのかどうかわかんないけど、吉本の芸人が一人も出てないの。かなり大勢芸人出てくんだけど、むしろ吉本興業以外のオールスター戦なんだよね。それもかなり特殊で、なんか、そこの距離感もまあまあいいんだよね。なんかその中に、吉本の仲睦まじい先輩後輩が入っちゃうと、なんかお約束感というか、そこのルール感が出ちゃうんだけど、そういうのがないのも多分、その面白い、どうして面白いかのパーツの最後の一個ぐらいには、僕は入ってるような気がしたな。だメンツとしては、道夫くんと、最初のパート1は、二人とも出てるわ。道夫くんと布川くん出てるし、トム・ブラウンの二人出てるし、あと、お見送り芸人、新一くん出てるし、あとは、岸高野の高野くん、それと、黒ちゃん、あと誰出てたかな、南川くん。で、もう、なんつうのかな、めちゃめちゃその、こう、そこが奏でるハーモニー的なものと、距離感的なものと、あまりベタベタじゃない感じとかも、なんか、いいところっていう感じだったな。あとは、またこのさ、泣いた赤鬼的な振る舞いなんだけどさ、それこそこの番組のベストバイでもそうだし、それか日本放送でやってる方の番組でもそうだけど、美味しい食べ物をこう教えてもらうみたいなことが結構メールあるんですよ。で、それで、日本放送の朝の番組で教わったジャムがあって、で、その、さっき言ったそのスーパー太陽のジャムなんだけど、その太陽のジャムは一番近くて、最初自分がスーパー太陽のグループを検索したら、一番僕の家からの近場で、千葉に行かなきゃないってことになって、で、千葉行って、で、買ってきたのいくつか買ってきて、で、行って、番組で使うよとか試食するよとか買ってきて、で、番組で教わったやつは桃のジャムで、パンに塗るものを募集して桃のジャムだったから、まあ桃のジャムうめえなってなったんだけど、その時他のジャムもあったからってちょっと美味しそうだった、さくらんぼのジャムっていうのを買ったんだけど、これが今度はパン塗ってもうまいんだけど、ヨーグルトに入れるとバカうまいわけ。でいて、これを、で、すげえのが、いろんなジャム買った中で、高いやつは、いいとこの、
いいとこの、なんだろう、金のメガネの、エッジからチェーンが下に下がっているお母さんの家。いねえよ、一人も俺の周りに。ねえ。ねえ、その、でっかい真珠のイヤリングをしてる。ね。で、背中に毘沙門天の入れ墨の入ってる。急に違う家の人出てきちゃった。で、PTA の会長をやっている。感じるお家で食べるようなジャムも買ったわけ。で、それは、150グラムで、1600円とかする。まあ、うまいよ、そりゃ。そりゃ、うまいよ。150グラムで1600円しちゃうジャムが美味しくない場合は、もうそれは逆に、逆に問題じゃないですか。だけど、その、太陽のジャム、500グラムで500円ぐらいの。でかいの、貧乏、どしってでかいの。で、それをいっぱい買ってきてたから、それを食ってみろっつって、ヨーグルトに入れて、キャモンとコーノにこうやって渡していくわけ。したら、めちゃめちゃうまいっつって、あれ、これもう、大人の俺たちもうまいけど、子供も好きだって言うから、あ、そうだ、コーノのところの子供いるから、つって、お前じゃあこの、ジャム、桃のジャムと、それからこっちの、俺、こんな、上品すぎるジャムはそんな食べないから、俺はパンを家でそんな食べないから、こっちの1600円のジャム持ってけよって言ったら、なんていうのかな、こういうとこだよね。普通、持っとくれじゃん。河野くんが、あ、今日1600円の方のジャム置いてきます、つって。なんでお前1600円のジャムなんかなかなか買えないぞ、お前はつって、子供食べさせてやれよ。これの味を覚えられたら地獄なのでっていう。これの味を覚えられたら、これをずっとくれって言われるって。それを考えたら、500グラム500円の方の瓶だったら、これを覚えられてもなんとかなるっつって。あ、そういうところなんだ、なんて。そうだ、子供は美味しいからまた食べたいって言うもんな。で、よく言うじゃん、子供の頃からいいもんを食べさせないと、大人になってから味音痴になりますとか言うけど、絶対違うと思うよ、俺。そんな教育方針をするんだったら、河野家がそんな教育方針で行こうと思うんだったら、まず神さんに、金のエッジの、チェーンのついたやつを付けさせてからの話だからね。いや、でもなんか安くてうまいもんとか、こういうさ、ただなんだもんね、このゲームもね。なんかそういうの教わるとなんか、もう自分は何を、高額ギャラを取って、ラジオ1本2兆円っていう、この高額ギャラを取って何を言ってんだっていう。なんだろうね、本当に、まあ、ジャムはさすがに落ち込まないけど、俺のジャンルのことじゃないか、俺よりうまいジャムをこの人作ってるとは思わないから。まあ本当にあれだね、この商売やってるとすっごい面白い映画とか、すっごい面白いゲームとか、すっごい面白い漫画を見ると、その面白いは消えないんだけど、なんかそれと同時に落ち込むね。だから逆に言うと、こういうのを作る仕事をしてない人の方はもう限りなく面白いのを読んでいいから、あそこにはもうちょっと戻れねえなとは思うね。じゃあ曲です。リアクションザ・ブッダでドラマの後で。最近は例の NHK の人形劇の三国志の DVD を手に入れたので、これを見始めようというのが一個と、あとやっぱゲームがいいんじゃねえかということで、なんかゲームをと思ったんだけど、これ一つ困っちゃうのは、俺割とこう若い頃に中学校1年生ぐらいにパソコンで信長の野望に出会ってるんだけど、で信長の野望をめちゃくちゃやったんだけど、結局歴史のこと何にも知らないから、シミュレーションとしてすごく面白くやったんだけど、織田信長のこと何にも知らないんだよね。でしかもこう信長以外の戦国武将を使って、全国制覇とか、一番最初のやつは全国までなかったかな？まあ、関西を制覇したりとかしてて。なんかわかんないけど、姉小路ってすげえ強かったんだな、みたいな。長祖壁、俺が強くしちゃってるせいで、長祖壁がすげえ強えって感じになっちゃってるわけ。で、そうすると、いわゆる光栄とかで出してる、一番面白いって言われてるようなシミュレーションゲームは、シミュレーションゲームやっちゃうと、if の世界がいろいろできちゃうから、多分ノイズになっちゃうんじゃねえかな、つって。わかんなくなっちゃうだろうから、あそこまでちゃんとしたやつじゃない方がいいだろう、つって。で、なんか、しょっちゅう触れるやつで、アプリの、
まあ、人名がどんどん覚えられるぐらいのやつで何かアプリないのかなって言ったら、ちょうど、例のカプコンの岡本さんっていう人が、またなんか新しい会社作って、新しいゲーム出しますよ、みたいのが出てきたのが、お姉ちゃん三国志っていう、お姉ちゃん国志って感じのやつを、出したっていうんで、で、早速じゃあそれ買ってみようってなったんだけど、これが困ったもんで、要は三国志の武将を、まあ俺あんまやってないか分かんない。まあ多分馬娘だったら、馬を女の子にするみたいに、三国志の武将を、すごい可愛い、その、女の子キャラ、萌えキャラに全部するっていうやつで、ゲーム自体は割とこう、この、萌えキャラを集めることが楽しくて、その集めることを、より集めやすくするために、割と延々と戦ってるみたいなゲームで、今んとこ俺がここから得た情報は、そう、こいつ、諸葛孔明、諸葛亮、孔明。すげえ巨乳っていうことだけ。もう動くたびに揺れるぐらい巨乳っていうことは分かりましたんで、もう次からなんでしょうね。読むときには、すごい、立体的なビジュアルになってくださいよ。で、曹操も負けずにかなりの巨乳なんですよ。おっぱいがもう、縦にドンっつって。ねえ。これをこう始めちゃって、で、結構ハードな課金をやると早く進むっぽいんですけど、そこ入り出すと地獄なのもすごいよくわかってんのと、あとなんか新しいやつ、なんつったっけな、なんつうの、デジタルアートみたいのの、NFT。なんかアコギな匂いがしてんだよね。なんかキャラクターを、NFT にして取引できるみたいな謎の機能とかがついてるから、なんか多分金に物言わす世界には多分なってくると思うんですけど、困ったことに一応は育ってくから、それなりにこう強いやつを集めたいんですよ。全員おっぱいはでかいんで、おっぱいのでかいやつを集めるっていうゲームでは多分ないと思うんで、どの人が強いかどうかが俺の知識だと全然わかんないんですよ。ちょっと聞いたこと、確かこいつは何かで、加工園って出てきたな、つって。こんな巨乳なんだ、つって。同じ加工で加工トンってのもいたっけ巨乳ですけど。みたいなやつを覚えてんですけど、本当にこう、その、覚えておくべき人名なのか、そういうやつを長く使った方がいいじゃん。なんだけど、この、俺がなぜ三国志を、興味持ち始めたかっていうと、日本放送の、アナウンサー、ハコちゃんっていうアナウンサーが、すごい三国志が好きだったところ始めてるから、これをきっかけに、この人はって聞きたいんだけど、さすがにこの画面見せらんねえだろってなっちゃって。ちょっとこれが今ね、俺の中では相当困ってるとこなんだよね。あとね、音出してやるのが異様に恥ずかしいっていう、これね、始めようとするとね、今起動してるんですけど、これがね、起動すると頭でお姉ちゃん三国志、これで始まっちゃうんだ。だからうかつに音が出てる時にこれ起動しちゃうとマネージャーにも見せられないから、今秘密の少ない関係性なんだけど、必ずこれ始まっちゃうんだよね。それでいて、必ず、なんか、戦いの毎日は辛いわ、みたいなこと言うのね。今のが、諸葛孔明のセリフ。なんか多分今曲がった形で俺の中で三国志は展開してるとは思うんですけどもね。お姉ちゃん三国志やってる人どれぐらいいるんですかね。月曜ちゃん
曜ジャンク一丁院光る深夜のバカ力から新勝ち抜きカルタ合戦会。でもさ、本当の諸葛孔明諸葛亮だってさ、ヒゲ生えてるかどうかわかんないじゃん。誰も見てないんだからさ。でいて、なんか、もしかしたらすごい巨乳ゆっさゆっさ揺らしながらやってたかもしんないじゃんか。でしょ？だってその、呂布だって、あんな眉毛かどうかは、あんな眉毛かどうかは、呂布カルマか。だから、わかんないじゃんか。その、呂布だって、絶対おっぱい、すんごい揺らしてる可能性あるわけだから。よく、こう言うと、なんか文献にはこういう肖像画が残ってとか言うかもしれませんけど、そのまま描いたとは限んないもんね。だってあの頃さ、顔バレしちゃうのなんかさ、危険だってあるわけだから。で、ましてや、すごい巨乳ゆさゆさ揺さってるとさ、誰に揉まれちゃうかわからないわけじゃんか。ね、そうすると、それを考えたら、本当はすごいゆさゆさ巨乳なんだけれども、あの、髭に描いてた可能性はあるのよ。俺みたいな中国のそういう、歴史を勉強してる人間から言わせればね、そこはね、そこから言わせればね。だって俺本当にあの、麻婆春雨とかよく食うし。そういう意味で言うと中国の専門家なんだから。それで言うと、あり得る話なんだから。あんなのそのまま、そのまま書いちゃったらもうみんないろんな奴らに、抗菌族に吸われちゃうんだからみんな。以上です。抗菌族で以上です。僕の言いたいことはもうそれ以外わからないですからね。でもよくわかんないのはなんか多分本当に詳しい人はその法則性とかあるんだと思うんですけど、メガネっ子の巨乳とか出てくるのね。何なのそのメガネっ子はどうしてメガネっ子な、なんかさ、法則性があってくれればいいじゃん。例えば記録に残ってるガタイだけでも、ガタイの良かったやつはおっぱい大きくするとか、背が高かったやつレンダーにするみたいな法則性多分ないと思うんだよね。自由な発想で書いてる感じって。いやー、でもなんかこれをいっぱい集めるのが好きな人がいるのもすごいよくわかる。だから、あの、アプリの評価みたいところに、なんかいろんなタイプの女の子がいて最高ですとか、なんとか先生の書き下ろしの絵が一つでもたくさん見たいですみたいな、俺みたいな真面目に三国志研究をしたいっていう、三国志を勉強したいっていう人間とはちょっと違う人たちからかなり評価を受けてるみたいですけど。行きましょうか、カルタ。ね、新勝ち抜きカルタ合戦です。二つのテーマ、前の週から勝ち抜いてきたカルタと、それから予選ブロックの中で一番盛り上がっているチャレンジャーのカルタ。この二つのテーマが戦いますよ、と。でいて、どっちが面白かったかということで、番組内で、メール投票をしてもらって、勝った方が、勝ち抜けて、次の行に進みます。負けると予選ブロックに戻ります。和行を勝ち抜ければカルタ完成でゴールイン。今日は行ありますね。で、同じところで3連敗するとテーマ消滅になります。あ、今日すげえな。そうやって考えると和行対消滅リーチっていう戦いですね。まずは現在勝ち抜き中和行。人生ゲームが時代とともにアップデートするように、以前このコーナーで和行まで完走したスゴロクカルタを令和版にアップデートしようという、スゴロクカルタ令和版。今週は和行のカルタになります。対する予選ブロックから登場のカルタは、トンネルズの細かすぎて伝わらないモノマネに出てほしい、細かすぎるモノマネがテーマの復活熱望。細かすぎて伝わらないモノマネカルタ。ラ行はきついね。ラ行で2連敗中という。じゃあまずはこちらからいきます。スゴロクカルタ令和版。すごいですね。和ですかね。釧路団に和。罠にかかっていた鶴を助けたが、弱っていたので死んだ。六マス戻る。グターンって。グターンってしちゃって。どこで死ぬかもさ、結構問題だよね。罠かかってるやつを取ったところでグターンってなっちゃうのは、まあそらしょうがないよね。だってその鶴の運命だから。家来て死なれんの困る。すげえ勢いで足引きずってきて、足からドクドク血出てて、ほいでいて、そこで急に死なれて、
鶴に戻らないっていう。鶴に戻ってくれれば鶏肉だけど、鶏肉としてそこにいるだけだけど、近所からなんか血が点々とついてるぞっつって、そこ行ったらさ、女が死んでんだよ。絶対疑われんじゃん、こんなの。ペンネーム、トラウトマン、別の人は、罠にかかった鶴を助けたら、翌日家に、鶴漁師が来て、ショットガンを突きつけられる。まあそうですよね。俺がかけた罠に獲物がかかったのに何なんだよ、お前ってことですもんね。お前聞いた話はお前が助けてんの見たってやついるらしいじゃねえか、つって。一回休み。で、ショットガンでダーンって引かれて、で、そこに、すみません、うわーつって。顔吹っ飛んでるつって。ペンネームミスチャはワクワクさんから工作能力を取ったようなおじから借金の連帯保証人になってほしいと頼まれただのとぼけた懲りない親父じゃねえとぼけた親父で二マス戻る。東京のお母さん涌井恵美が落としたであろうホタテのバター焼きを拾い食いする6マス進む。なんでね、なんで涌井恵美が落としたと思ったのね。手がかりは何だ。ペンネーム北明かりの目覚めはわがままボディがわがまますぎてもはや自分では制御できなくなりまた手が勝手にお地蔵さんに備えてあったおまんじゅうを取ってしまった。わがままボディってそういうやつなの。もう誰かに制御されちゃってるやつ。しょうがないよね、わがままボディ。三マス戻る。ペンネーム、電柱理論は、罠にかかって、森の中で宙づりになっているマナー講師を助けたにもかかわらず案の定目上の人のロープをほどくときは相手の後ろに回って刃物を見せないのがマナーですよと叱られる。一マス戻る。お前今俺助けてやってんだぜっていう。奥から刃を入れて手前に引いてくださいっつって、うるせえよぶら下がってろおめえはつって。電柱理論はカルタの札ですからね。はわざわざ自分から上田と女がディープに吠える夜を見ていると、ま、わざわざ見なさんなよもう。わざわざ上田と女がディープに吠える夜を見ていると次世代の天下を取るバラエティアイドルというトークテーマで若月千夏がゲストの村重杏奈を絶賛しているけど、それは若月自身の自分は一線を退いてはいますけど下の世代を褒める度量とチェックは怠ってはいないですよというセルフプロデュース以外の何者でもないにも関わったら、それ見えちゃう人は皆さんなよこの番組。関わらず本気で受け取っているであろう村重杏奈のホクホク顔とそれをビジネスとして的確に裁くクリームシチュー上田の仕事への向き合い方に明日の憂鬱なプレゼンを頑張ろうと思った。まあそういう、まあ、ポジティブな答えに達すんだらいいですけど、こういうの見える人が見てもそんなに得るものはない番組ですからね。ペンネームマーチブラウンは私の正体はと言いながら怪人二重面相が変装していた仮面をゆっくり剥がすかのように包皮を剥くという江戸川チンポごっこを。そう来るか、そう来るか、江戸川チンポか。お前まだ小林少年だななんつって。
江戸川チンポごっこをしていたらバイキンが入ったらしく産んでしまった。チンコいじってたら産んだでいいじゃねえか。一回休み。江戸川チンポじゃねえつ。うん。ペンネームカエルのセーフルームはワンピースから学ぶ仕事術みたいな本を愛読しているタイプの友人から。あ、そうですか。ワンピースから学ぶ仕事術みたいな本を愛読しているタイプの友人から自己啓発セミナーに参加しないかってと誘われる。6マス戻る。まあ戻ることになりそうですよね。ペンネーム昨日から捻挫は若手人気女優が撮影が嫌だとごね出したが、知る男優たちの We Are The World の合唱で現場は一つになった。一人一人がね、一人一人がね、ブリーフの端っこからボコチン出しながらね、We are the world, we are the world, we are the world, we are the world, みんながやってるうちに。いいね。3マス進む。ペンネームケイちゃんは、若パイのポスターの裏に天下を埋め込もうと壁に穴を開けていたら、壁の向こうから両親のすすぎの声が聞こえた。もうアイデア思いついちゃったら一本やりだからね。あ、ここのとこにはめておけばっつって。でいて、それをやるのいつも貼ってある壁のそこの裏のところをガリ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 ボコー。一マス戻る。ペンネーム昨日から捻挫はワクワクさんがある日を境に電波を遮断するというアルミホイルグッズばかり作って被るようになっている。2マス戻る。これはね、ゴロリ、これはね、悪い電波を全部遮断することができるんだよ。怖い。ほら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 、何がほらなんで、何が、早く早く早く、はあはあっつって。ぐるぐる回っちゃってその場でぐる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 っつって。ペンネームナックルボール。私がどうして右手をショットガンに改造したんだいと尋ねますと、今日の焦点がなんだか穏やかではない。三マス戻る。ペンネームウォッス10番は、和室で床をなした時に発せられる畳と局部がかすれるかすかな音が今日の音のソノリティに採用されて、陰謀の先っぽと、陰謀の先っぽと、畳の目地がシャッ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 。超びっくりするんだろうな。あの、な、袋がクニュクニュする音と一緒にシャッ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 って。で、2マス進むんだって。もう進みも戻りもしないよ、そんなこと。うん。ペンネームスズムシ食べたはワタミでベロベロに酔っ払い、 G.I. ジェーンを今日本でリメイクするとしたら主役は誰かという話になる。ヤスコという結論に至ったが、酔いが冷めて冷静に考えるとそれはない。ひとまず戻るだって。ペンネームどうにもならないはワニワニパニックの後半の怒ったぞーが100回に1回舘ひろしの声になるという魔改造を行ってから、旅館の寂れたゲームコーナーが連日大盛況で女将にお礼を言われる。
一マス進む。ペンネームコロさん指返して、ワイヤー広瀬すずや、いつも応援ありがとな。悪いんやけど今月ちょっとピンチやね。今から有効座に50万振り込んどいてくれやと電話があり広瀬すずちゃんはプライベートだとダミ声でオラオラ系なんだなということが知れて、得した気分で ATM に向かう。3マス進むって感じ。ワイヤー広瀬すずや、いつも応援ありがとな。悪いんやけど今月ちょっとピンチやね。今から有効座に50万を振り込んどいてくれや。すずちゃんって地声は結構ダミ声の前向きだなお前。そして最終的にこれ50万全然高くないと思ってるからね。ラストです。形状記憶老人は、忘れたくても忘れられない恋がまた一つ心のアルバムに加わる一回休みだと急に音のソノリティに陰謀こずれる音とそんなの言ってたのに急にまあ強いですね。これを超えてくることができるのでしょうか。いきましょう。復活熱望、細かすぎて伝わらないモノマネカルタ。ぜひね、モノマネ芸人たちにはパクってやってほしいんですけどね。ペンネームメガホンレンゲ、ラッドウィンプスの曲を歌っているストリートミュージシャンにヤジを飛ばす酔っ払い。全然面白くねえやーなんつってね。まあウケないとは思いますけどね。ペネムモナカ、ラーメンの食レポで新人アイドルたちが常にオーバーリアクションで一生懸命考えてきた眉憂的なオリジナル食レポワードを盛り込み頑張る中、圧倒的な麺の吸引力とうまいの一言で他の追随を許さないのろかよ。ゾゾゾゾゾゾゾチュンうまいいいねーのろかよちゃんほんといいよ。ペンネーム鉄鋼鉄、楽な仕事をしている時の中山秀幸。ああ、な群馬のイベントかな。ねえ、群馬のちょっとしたイベントか、群馬やあるかどうか知りませんけど、群馬でやっている15分番組の16本撮り。ねえ。ペンネームケイちゃん、ラブレターをファンの女性からもらった藤井聡太がその先の展開を読んで読みすぎて射精しちゃった時のモノマネだ。絶対ない。絶対ない。こうなってああなってああなってうっとおおなって早いよ。なんて先も読めるからね、それは彼ぐらいになっちゃうとね、展開を読んでですからね。もうだから、ちょっと待って、つって、読んで、2回ぐらいチラ見したところで、もうティッシュシャッって、取ってますから。もうすでに分かっちゃってるんですから、こっちは。ねえ。ペンネームナックルボール、ラスト20分で突然裏切る味方だったキャラクター。うわー、あの人やりそうだよね。小田くん。洋画のさ、気が弱そうだったけど、こがけんくんがやりそうだよね。ここまで運んでくれてありがとうみたいな、急に言うキャラ。ペンネーム、電柱理論、ライブ後の
出待ちが目的になってしまっているダウ9万ファンのおじさんが、ライブ終わりに会場から出てくる女性メンバーに話しかけようとするも、フォーメーションを組んで上手にガードする男性メンバーたちだって相当大人数、相当大人数のね。ペネムシグラ、ラジオが好きと言ってしまったばっかりに、一日の大半を興味もねえラジオを聞くことに費やす羽目になり、日々が辛そうな B 級グラビアアイドル。ああね、そこが、言われちゃうんだろうね、事務所にね、そこが狙い目だよって言われちゃうんだろうね。一時期、まあ僕の心がねじくれ曲がってるせいもありますけども、一時期なんか移住員と会ったらラジオ聞いてますって言うとあいつ喜ぶよっていう教育をおそらくされてんじゃねえのっていう人はいましたね。そしていましたね。だって俺のラジオ聞いてたと、ましてや今まだ穏やかになってるこのラジオですけど、その頃の俺のラジオ聞いたら俺と口なんか聞きたくないはずだもんね。恥骨って言わない日がないんだから、近づいたら恥骨砕かれるって思わない方がおかしいんだから。ペンネーム記事に間でシーマラ、ランチパックの CM で踊っていた頃の剛力彩芽の VTR 後の中身の薄いコメントと、アンビリーバボーで培った今の中身のある VTR 後のコメントの違い、よく見てるよね。本当にアンビリーバボーの最後の方は、あれはね、多分ね、設楽くんの教育って言うと言い方悪いかもしれないけど、が多分そういう風にできるようにしたんだと思う。だってアンビリーバボー久々に呼ばれた時の、あ、なんかすごいこの子できる、でできるようになったのに終わっちゃったなって感じだったね。こんなこと見えちゃうのか、お前。見えちゃうんだな。ペンネームヒメルテヤ、流暢なタモリのオープニング挨拶が終わった微妙なタイミングで、いやー、タモリさんと言って輪の中に入ってくるタモリクラブの剣道小林のモノマネ。もうあの人とジョニー君だっけ、あの人とやるよね、絶対ね、頭の中で。ルローの番組、タモリクラブでございます。梅雨入り、梅雨明けなんていうことにね、皆さんこだわるようでございますけれども、梅雨といえば今日はちょっと短絡的に、麺つゆの企画でございます。いやー、タモリさん、入ってくる。この感じの一連の、ペンネーム伸び縮み、リンガーハットで皿うどんが上顎に刺さっちゃった人のものまね。ちょっとわかるわ、急いで食うと。なんかまだまだパリパリのうちにちょっと食べたいって言って、刺さった上にあんかけめちゃめちゃ熱い時あるじゃん。刺さりからのあんかけのダブルパンチで熱っってなる。ランニング大好き。リンゴの話題になった途端に津軽弁を強めて話す王林。王林のモノマネまだあんまいない？でも一層大だ、ちょっと女性の手だれたちはそろそろやりそうですけどね。ヒメルテア、リスナーが聞き取りにくいだろうと察して東尾治の言ったことを繰り返して言う文化放送ライオンズナイターの斉藤和美アナウンサーのモノマネ。あの辺はもうね、東尾さん対策がもう超ベテランでできてますからね。東尾さんひどい時あったからね、もうベロンベロンの時ありましたからね。ペンネーム北あかりの目覚め、ルーマニアの奥地に住むアヤマンジャパンのポイポイポイポポイポイポピーと全く同じ振り付けでメスに求愛する猿。手を回してるだけだと思うけどね、手をこうやって回したり戻したりしてるだけなんだと思うんだけど、それに後ろ BG でパイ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 ポピーって入れちゃうとね、うん。ペンネーム北あかりの目覚め、これ沖縄では受けてくれるんだけどな、受けてるだろうけどな、ルートビアを初めて飲んだ子供だって。沖縄のおばあちゃん家に行った時に行って入った、A&W だって A&W でルートビアを初めて、ルートビア飲み放題みたいに書いてある店あるんだよね、ほうだられてもっていう。ペンネーム全ジャム、
で、平和ロマンが仕事を選んでいると聞いて、自分の若い頃を引き合いに出す武田鉄矢。どっちなのかな？俺すげえ微妙。本当に令和ロマンさんが、令和ロマンくんが仕事を選んでるって、やっぱこういう仕事は出ない。こういうのは断ってるんですって言う時に、武田鉄矢は、どっちに乗ってくっていう、いや、ベタで言うと、別に仕事を選ぶなってことだけど、俺逆って理解あるとこ見せるっていうパターンも最近こう増えてくるじゃん。そのこれが令和のスタイルなんですっていうことを言わないと、なんかこう老害の方に入れられるっていう怖さから、割とこうそれは良かったことにしていく処理の仕方ってあるじゃん。そうすると将来大物になる人はそうじゃなきゃいけないっていうことを言う可能性もありますよね。いや見てるとあの話題にまあまあなる、まあまあなるじゃん。でいて、こういうのは出ないんです、みたいな。これはなんか、ある、さんまさんの番組かな？なんか、クイズ番組断ってます、みたいな。どうせ、慶応出た程度じゃ、クイズ一生懸命やってる人には、叶わないって見えてるのに、先が見えてること言ってもしょうがないじゃないですか、みたいなやってるわけ。うん、俺は拾うけどね、すべて声かかった仕事は、って俺は思うわけ。ね。俺は別に勝てませんけど、いただい、お声かけていただいたらやりますけどね、みたいな。こういう態度はみんな示さないっていう。やっぱ令和は違うなっていう生き方で行くんだろうな。武田さんどっちなのかな。続いて。ペンネームナックルボール、レ。恋愛観察バラエティを見てる時のガヤがうるせえ藤田ニコル。それは違いますよ。こんな言い方するとテレオノチをバラすようですけども、生放送の番組は別ですけども、録画の番組はなるべく出しますよ、ガヤ。なぜなら、うるせえと思ったら切ればいいんですから。ガヤのパーツはいっぱい出しとこうっていうことで、これニコルちゃん悪くない。ニコルちゃんの悪いとこはここ以外のとこです。また別の。ペンネーム、形状記憶老人。で、礼儀正しすぎても大人受けしないことを知っている人気子役の挨拶。あ、そうね。子役も昔みたいにきちんと丁寧語を使うと可愛げがないって思われてるっていうのが、その子役と母で対策済んでると思うんですよね。なんかわかんないけど、ベテラン女優にいい匂いがする、すごいいい匂いがするみたいな作戦会議はしてきてると。それぐらいはやってると思います。やめなさいなっつって。ちゃんとご挨拶、あ、すいませんっつってからのご挨拶みたいな。ねえね、お母さんすごいいい匂いがしたよなんつって。怖っ。ペンネーム、さだきち。レ。レタスがなかなか口に入らないカメラ。好きだなぁ。ペンネーム、キジに間でシーマ。レ、レクサスに惹かれて少し嬉しそうな岡野陽一。続いて、ペンネーム、メガホンレンゲ、ロ。ロブスターを食ったことがあるかないかを聞いているのに、用意していた貧乏エピソードを披露し始めるヤスコと。うん。それをダメなこととして切り捨てるツッコミをせずに、うまいことうまいこと誘導して、質問に答えるついでに面白い話も披露してくれたやす子という空気に変える山里亮太。見てくれてるな、おい。これも山里亮太、幸せなことだぞ。本当に。いや、そうなんだよね。そこで何言ってんのっていう風にあんましないまま、なるほどね、なんて言いながら。それで、その、じゃあロブスターなんて、ほとんど食べたことないでしょみたいにして、ないですみたいなところまで、行く山里亮太の腕、そして優しさ、それとでもここまで考えているいやらしさ。久々にこのワードで笑っちゃったんだよな。ペンネーム、セミが鳴いとるんや、ロ。ロシダンテに噛まれるチューヤンって書いてあった。そこが入っちゃったんだ、俺も。今、ロシダンテとチューヤンになって、もう、覚えてない。もう、記憶の片隅から全部消えてるよ。ペンネーム、吉
北あかりの目覚め、ロングプレスダイエットをしながら激甘シェイクを飲む森組ってことふーって行き切ったところでストロースでチューって痩せねえなだってペンネームミッドナイトブルー。最後ロケバスで仮眠しようとする南キャン山里にずっと話しかけ続ける井森美幸。ありそうだね。山ちゃん山ちゃんって言いそうだね。微笑ましい光景だね。さあということで、浅田真央です。劇場の中に氷を張ってオーケストラの生演奏とともにお届けする劇場型愛称を上演します。ぜひお越しください。 TBS ラジオ公演浅田真央アイスショーエバーラスティング33が6月2日から16日まで東京立川ステージガーデンで開催されます。スケートリンクの枠を超え劇場空間でお届けするプレミアムな劇場型アイスショー。浅田真央が目指す誰も見たことのないアイスショーがここにあります。浅田真央アイスショーエバーラスティング33、チケット好評販売中。詳しくは TBS ラジオのホームページ、イベント情報まで。 J-O-K-R TBS ラジオ。マイナビラフターナイトでは毎週5組の芸人のネタをオンエア。YouTube の再生回数、リスナー投票などを集計して月間チャンピオンが決まります。ぜひ番組や YouTube を聞いて面白かった一組に投票してください。詳しくはマイナビラフターナイトの公式サイトまで。 TBS ラジオジャンク、この時間は小学館、マルハニチロ、他各社の提供でお送りしました。小耳にねじ込めに来てたやつですけど、ペンネーム和牛先輩。YouTube の人気コンテンツ、ザ・ファースト・テイクに長渕剛氏が登場したのですが、見たよ、見た。長渕剛さんが来て、トンボを歌うことになってるんですけど、現場着ですぐに歌い出すのが売りのコンテンツで、トンボを歌い出すまでに6分も喋っていました。ずーっと長渕節をずーっと喋ってんだよ。だからさ、面白いのはさ、どんなに歌い間違えても編集しませんよっていうのが、まあまあ、肝じゃんか。このケースってこれからどうすんだろう。頭の、要は、森進一さんがお袋さんよを歌う前に、お母さんのことを思い出すと、つって、でいて、後ろのドアのところで先生が、歌詞変えんじゃねえつって、杖でガンガン川内後半先生が、勝手なことを言うなつってるんだけれども、もう歌い終わっちゃったら後半先生に捕まっちゃうから、ずっと、へへへへへへってずっとやってても、どれぐらいで初めて怒られるのかな。でも今回その6分喋り続けるは OK になりましたから、まあ今後ね、どういう気持ちでいたんだろう、ファーストテイクの人マジかってなってたのかな。いやー、さすが長渕剛。